1分間タイムレース。ルカです。ママです。よし、エイジです。最強空想集団カプリチオチャンネルです。よろしくお願いします。火曜日担当古川でございます。はい、現在のところリコ2勝古川1勝ということでリコがリードで2位につけてる僕が今回出題なのでリコが勝つかそれとも他の方に初勝利が入るかというところがポイントとなっています。ルールはこちら。1分間タイムレースとは古川、AT、リコ、松島桃の4人によって1ヶ月間争われるクイズ企画である。1分間に矢継ぎ早に読まれる問題を早押しクイズで競っていく。正解プラス1ポイント、誤答はマイナス1ポイント。火曜日に古川、木曜日に AT、日曜日にリコが出題を担当し全14節で最多勝を争う。さあということで本日も1分間の熱き勝負やっていきたいと思います。よっしゃ。それでは参りましょう。1分間タイムレス、用意スタート。問題。能で能面をつけずに下面。昔の職業で穴の開いた鍋や忘れた。登山の時に使われるロープのことを材。フランスのシャンパンに代表されるスパークリングワイン。宝石のダイヤは大ダイヤグラム。宮本武蔵が60歳の時に表したとさ五輪の書。アフリカ最大の湖ビクトリア湖を囲む3つの国はケニア、ウガンダとタザニア。バラ、カーネーション、コスモスなどの食べられる花の子エディブルフラワー。和名をカンフ。タバコ。ナスカ。化合物がさまざまな色を示すことからイスマス。終了でーす。ということで結果は桃さん0点、リコマイナス1点、 AT4 点で AT の優勝でーす。ここでリコに取られるとかなりきつかったんで、はい、まずは1勝取れてね、よかったと思います。はい、ということで現在の勝ち星はリコ2勝、古川1勝、 AT1 勝と混戦模様となってきました。以上本日のカプリティオでした。高評価、チャンネル登録、 Twitter のフォローよろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。